どうもどうも、動画を開いてくれてありがとう。今回は対中機関で意識してることを話していこうと思っとるよ。前回の調整で武力上昇値が4になったことで、初心者から上級者まで幅広く使われていて、上長対決にもよく出るデッキだよね。旧作ではこのスペックで刻印の代わりに当時は特技だった歩兵がついていたりして、長らく環境を席巻してたんだよね。中技を使うか中技と戦うかの時代があったな。その頃のプレイヤーは各々どう対処するかを考えざるを得なかったから、いろいろ考えたわ。でも武力上昇や効果時間がすごいわけでもないし、速度も上がらない中技関羽が3コストを占めてるけど、そんなに強いものなの？確かに四季6の回復号令やと露食や王旗は武力プラス5やもんな。でもそれらの回復は兵力が減って初めて得られるものやよな。最初から兵力 140% でぶつかってくる関羽を倒すには骨が折れるんよね。せやからまず削りやすい部隊を見つけて、そこから崩していくしかないと思っとる。加工日記や竜禅に象徴、そういった部隊にどう圧をかけれるかやと思う。乱戦ダメージの計算式的に武力の低い相手なら兵力が 200% あっても割とガツガツ削れたりするしね。その辺は試合終盤にはっきり出る箇所があるから、そこを見てくれたら分かりやすいはずや。働きで前線を立て直す。鎮圧は迅速に。倒すよ。突破せよ。倒すよ。未熟だったわ。ご無事で。そこか。倒すよ。そこか。嘆く暇などありませんよ。かなり欲張ったね。策があるとはいえ、この形崩されて中期連打のパターンになると危うそうじゃない？せやね、守りで部隊を落としてしまうと釣り戦能力の高い中期に連打されて押し込まれて致命傷になると思うわ。ただやっぱ殲滅力は低めやから、関羽以外に主力を当てて、関羽は張り付いてきてもマウントしてきても極力複数部隊が同時に相手しないようにいなしていくで。前後我ら光栄の働きで前線を立て直す。守らんと。そこか。倒すよ。関羽雲長が義のもとに存分に武を振るえ。ここで使わないってことは再起で確定だね。部隊を撤退させないことを最優先しつつ、余裕があれば時間をかけて守る感じかな。
そこか。負けました。存分に武を振るえ。そこか。この世界を変えてくれる人はいないの。我ら光栄の働きで前線を立て直す。こんな感じで同感以外から処理していくから大事かと思うんだ。2試合目はわらデッキで忠義と戦う試合を用意しとるで。わらが一番忠義の相手しづらいとこやしな。こちらは満潮わら。当然忠義はきつめなんやけど、べったり張り付かれて取られたリードを回線展開にならんよう意識していくで。来たぞ、一斉攻撃。家が回らんでかぶつめんか。僕先に帰るね。てめえ、俺の銭を。機会を取ろうとした結果全部取り逃してしもたね。こういうのって流れが遊びを生むから結果以上に見たいんやよな。なんの匂いだ。結構結構。今へ劣勢を否めんか。やってやるぜ。関雲長が義のもとに存分に武を振るえ。
器が小さいの。よし、バッキュー。
というわけでご視聴ありがとうございました。